スーパーに買いに行ったなんね。急いでいる時に限って小さい子供らが店の中でちょびちょびしててさ。あらまた今度はちょびちょびですか。気がせいたもんで、あんたらちょびちょびしてちゃいかにってどうなっちゃったら、その親に睨まれちゃって、まあとんだ砂糖になっちゃっただよ。なかなか他人のお子さんを叱るってできないことですよ。まあ小豆が柔らかくなるまでにはなんとか間に合って砂糖を入れることができたらね。あ、お茶を入れるのお手伝いしますね。あれ悪いね、お茶っぱなとこわかるけ。はい、大丈夫です。何回かお邪魔しているのでわかりますよ。あんたまあよくはしはし動くね。よう間に合うわ。え、はしはし動く？私端の方を動いてるわけではないですけど、それに何にも間に合わせようとはしていませんし。はあ、私はただ端々動くで間に合うって言ってるだけなのに。